飲みに使える氷。違う違う、それ用にもできてる。冷やすだけ。冷やすのと飲み。これ持ってきてくれたから。これでハイボールしたら。ね、これやつや。ハイボールしたらあかんねんな。いや別に買わんですよ。やっぱ飲み方に関しては桜川さんのような原理主義者ちゃいますし。あ、ツナ。うまい。1個じゃ足りないだろうから、そのまま茹でちゃう。終わったら。替え玉ですね、文字通り。替え玉替え玉。もう手離して振りかぶれる。よいしょ。これで同じように。斧じゃなくて。なんか思いっきりやろ。弱い弱い。そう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 。オッケー。ああ、いい感じだね。